そば代腹こりゃ。受け取っ平に解けぬ謎はない。行きますぞ。一丁見つけたぜ。嘘は分かるんだから嘘は分かるんだから正直に答えなさい。わしじゃな。勝負
てみせろ。リーチジャッジメン当ててみせろ。バジリスクチャンス。左右中もっと左中来るか。受けてみよう。バジリスクチャンス。左中バジリスクタイ左中左ここで甲賀もしまいじゃのう。左右中それで右左中左右中